会長と後関係協会副会長による党代表所札幌事務所の設立に関するこの度は後関係協会大石会長が就任してから初めての公式訪日にあたり台湾と日本の間の絆をがますます固くなることを願っている者一同がここにご招待をいただきました。法会長閣下って呼びにくいね法さん、会長ご主任本当におめでとうございますというかありがとうございました。収まるべきところに収まるべき人が収まったって感じでしてね大変心強い思いをしております。台湾の対日窓口となります阿東協会、この会長に私も大変親しくさせていただいております本論通さんが就任をされ、先日日本で歓迎式典を開かせていただきました。台湾の政局は国民党の総裁に民進党から変わりまして、日本を重視する姿勢をより鮮明にするために、大変日本の政財界に縁のあるポン氏が代表に就任をしたわけであります。李総統の知恵袋と言われた民間人でありますポン・ロンツーさんが日本と台湾、特に台湾からの観光客の方が大勢おいでいただいております。北海道の札幌に事務所を開設することの交換公文の文書交換も行われました。日本は当然台湾と国交はございませんけれども、親日であります台湾の人たちがビジットジャパンで多くの方がお尋ねいただいている、初代の観光立国担当大臣としては大変心強い限りであります。